井戸明幸は日本の男性元フィギュアスケートアイスダンス選手。千葉県松戸市出身。パートナーは渡辺心と鈴木中子。10歳よりスケートを習い、翌年よりアイスダンスに転校。幼少時から抜群のスケーティングを見せ、将来を職望された。ジュニア時代には鈴木中子とカップルを結成し、1987年、1988年、 1989年、全日本フィギュアスケートジュニア選手権で3連覇。1991年、1992年に、羽吹雪とカップルを組み直しに連覇を果たした。膝の故障や芝浦高大か芝高校時代に、進路上の都合で競技から離れていた時期もあったが、つくば大学進学後、渡辺心とコンビ結成を機に競技生活を本格化させる。 その後も順調にキャリアを重ね、日本のトップ選手に成長。2006年トリノオリンピックに渡辺とのコンビで、出場、アイスダンス、日本代表で、史上最高位となる、総合15位に入った。2006から07シーズン、東京で行われた、世界選手権では15位。この大会を最後に競技生活からの引退と、大学院進学を発表した。 新横浜 FSC のチームメイトである、荒川静香とは親しく、鳥の五輪の閉会式で首から、金メダルをかけた荒川を、木戸が肩車して入場している。2001から2002シーズン、2000から2001シーズン、1999から2000シーズン、1998から19 1999 19シーズン、1997から1998シーズン、坂井田優。 06から07シーズン振付師相関図、フィギュアスケートデイズボリューム2大 X 出版、2007年3月、ピアニッシモ、三32から35。ありがとうございます。